八尾市民県庁、私たち八尾市民は、はい、私たちは四季五もの山々をあぶる八尾の市民です。私たちは豊かな伝統と美しい自然に恵まれ、近代都市へ発展を続けている希望の街です。私たちはこの街の市民になることを誇りを持ち、みんなの幸せを願い、この市民県庁を定めました。私たち八尾市民は一つ若い力を育てましょう。一つ温かい心で街をやりましょう。一つ緑の街を作りましょう。一つ文化財を大切にしましょう。一つ働く喜びに行きましょう。おかえりなさい。